堺東駅周辺の皆様、こんにちは。私は幸福実現党中川義盛です。どうぞよろしくお願いいたします。本日は大変雨が降っており、足元も悪い中でございますが、少しでも私たちの訴える政策にお耳を貸していただければ大変嬉しく思います。今この国においては憲法の改正問題がやっと選挙の争点になってまいりました。安倍自民党政権は憲法96条の改正、この96条というのは憲法を改正するのに今は大変厳しい条件がついておりますのを、せめて半分の議員が賛成し、半分の国民が賛成するならば改正してもよい、このように訴えているわけであります。さあ、そもそも今なぜこのような憲法の改正問題がこれほど激しくなってきたのか、その原因を考えてまいりましょう。今まで日本が平和であったのは、よく共産党の方々や社会主義の方々が言われるように、日本を守る平和憲法があったからだ、このように訴える方がおられます。さあ、日本戦後60年以上にわたってこの憲法9条を守ってまいりましたが、今現実に目の前に北朝鮮という国が核ミサイルを整え、日本に向けて撃つと明確に宣言し、そして尖閣諸島周辺では毎日のように中国の船が日本の領海を侵犯し続けております。さあ、今この日本は平和を愛する諸国民に囲まれているでしょうか。憲法の前文には、我が国は平和を愛する諸国民の公正と信義に信頼して我が国の安全を保持しようと決意したと書いてありますが、さあ、周りにある北朝鮮や中国という国は平和を愛する国でありましょうか。とんでもありません。彼らは明確にこの国に対して攻撃を加えようとし、北朝鮮においては日本の国民を100名以上拉致しております。これに対して何一つ抵抗できず、連れ去られた国民を奪い返すこともできず、北朝鮮のミサイルで脅されても飛んできたミサイルを撃ち返すことしかできない、こうした憲法を守っていれば、私たちこの堺もこの大阪もやがてチベットやウイグルのように占領され、自由がなくなり、悲惨な未来が待っていると言えましょう。私たち幸福実現党は憲法9条の改正に当然のごとく賛成しておりますが、今国会で憲法96条の改正の話が出ただけでも大騒ぎになり、足を引っ張る共産党の方々や平和主義の方々がこの国を守る憲法を変えることを阻んでおります。このままではいつになれば憲法9条が改正できるのか、全くもって目処が立ちません。今日にでも北朝鮮から核ミサイルが飛んでくるかもしれず、今日にでも尖閣諸島が中国に軍事占領されるかもしれない今、私たちは憲法で手足を縛られております。
そうした中、私たち幸福実現党は今すぐにできる対策として、平和を愛さない北朝鮮や中国に対しては憲法9条の適用を除外する、すなわち他の国々に対しては今まで通りでありますが、明確に日本に核攻撃をすると言っている北朝鮮や、毎日毎日日本の領海を侵犯し、あろうことか尖閣は中国の領土である、いわんや沖縄も中国の領土であると言い続けるような国家に対して、私たちはこの原文に照らし憲法9条を適用しません。北朝鮮、中国に対しては憲法9条の適用を除外する、このように安倍自民党政権が閣議決定すれば、今すぐにでもこの日本は北朝鮮と中国に対して自衛隊が万全の体制を整えることができます。彼らに対して撃たれるまで撃たなくても済む、侵略されるのを待たなくても済むんです。国家の最低限の責務は、国民の皆様お一人お一人の生命、安全、財産をお守りすることです。これなくして国家ではなく、主権などありません。もっと原点に振り返れば、今の日本国憲法は、日本が先の大戦で敗戦し、主権が全くないとき、占領されているときに、アメリカの占領軍が GHQ が押し付けたものです。国民が総意でもって議論して決めたものでもなく、私たちが考えて全員が喜んでつけたものでもなく、押し付けられたものです。上智大学の教授の渡辺正一先生によれば、占領下における押し付けられた法律、憲法も含めて、こうしたものは全て無効だそうです。本来ならば会見など必要なく、内閣総理大臣がその名において今の日本国憲法は無効であると宣言すれば、今の憲法を廃止することができます。私たちは今こそこの国を真に自由で平和な国とするために、憲法を私たち自身で考えねばなりません。奴隷の平和、奴隷の自由という言葉を皆さんはお聞きになったことがあるでしょうか。奴隷は檻の中にいる限り、その主人に傷つけられることもありませんし、檻の中で何をするのも自由です。今このまま私たち日本人がこの今の平和を守りたいと北朝鮮の脅しに屈し、また人道支援をするなど脅迫されるたびに、脅されるたびに折れている限り、私たちの未来に待っているものは奴隷の自由であり、奴隷の平和です。真に平和を愛するならば、自由を求めるならば、私たちは私たちの祖先のごとくこの国を守るためにいつでも戦う決意を持たねばなりません。自由も平和も空気のように与えられるものではなく、いざとなればこの命を捨ててでも国を守らんとする、そうした方々、そうした政治家、そうした方々の日夜の絶えなき努力によって初めて今後の日本の平和と繁栄も守られるものと私は信じております。奴隷の自由、奴隷の平和など言いません。日本が今後チベットやウイグル、モンゴルのように中国や北朝鮮の自軸となって物も言えず
抗議をするためにはお坊さんが焼身自殺するしかない、こうしたことになる前に、私たち幸福実現党は真正面からこの国を守るために憲法9条の改正を訴え、北朝鮮の核ミサイルに対抗するためにこの日本の核武装を避けて通れない、こう力強く訴えております。私たちは本当の平和を守るためにはこの国の防衛体制を盤石なものにしなければならないと訴えているだけです。戦争などしたくもなく平和を守りたいだけです。しかし今の平和憲法、平和ボケの中では日本をもはや守れない。アメリカのオバマ大統領が日本を守る気がないことは今の彼の言動を見れば明らかです。ノーベル平和賞をもらったオバマ大統領は日本を守るために血を流すことはできません。日本を守るために中国や北朝鮮と戦いたくはありません。私たちは自分たちの国を自分で守る、こうした当たり前の国家として真にこの国を申請し、皆様と共に日本の平和と繁栄のみならず、いまだ圧政のもとに言論の自由も、そして政治の自由もなく牢獄につながれている北朝鮮の2000万人の人々、中国の13億人の人々を解放せねばなりません。そのために勇気を持って戦う、これが幸福実現党です。どうか皆様、今後も私たちへの絶大なご支持ご支援心よりお願いし、本日の街頭演説を終わらせていただきます。ご清聴誠にありがとうございました。